本番です。カイドマイクのチェックです。カイドマイクのチェックです。いかがでしたでしょうか。いかがでしょうか。オブジュエリーにバンフォーレ甲府が選出をされ表彰を受けました。勝者にはですね、このオリジナルスタンドピンが贈られまして、私も本日からこのジャケットに付けさせていただいています。制作はですね、甲府市商工会議所様と山梨県水晶黄色共同組合様がご一緒に手を挙げていただきました。改めて感謝を申し上げたいと思いますが、またこの、スーツにですね、新たな責任を背負って、立ち向かうシーズンにしていきたいと、非常に緊張をしております。2023シーズンのチームスローガンは疾風怒涛です。早きのこと風のごとく勢いのある攻め上がり、そしてどんな時も決してひるまないヴァンフォーレ魂で戦い抜き J1 昇格を目指します。サッカーを通じて人々をつなぎ、そして多くの幸福が生まれるシーズンへ、本日ここにいらっしゃる皆様と共に団結をしていきましょう。よろしくお願いいたします。改めまして、篠田と申します。今シーズンより、ヴァンフォーレ甲府の監督として、指揮を執ることとなりました。非常に伝統歴史のあるクラブ、そして私も生まれ故郷であるチームで、指揮を取れることを非常に嬉しく、感謝の気持ちでいっぱいです。チームの方は、しっかりと、前向きにプレーができるように、前進できるようなチーム、先ほどもチームスローガンありましたけれども、
ひるまず前に進めるようなチームを目指して、選手とともに、あるいはここに足を運んでいただいているサポーターの皆さん、そしてライブ配信を見ている、サポーターの皆さんとともに、進んでいきたいなというふうに考えています。1年間どうぞよろしくお願いいたします。当面はフィールド選手30名、昨年は26名でした。ゴールキーパーは3名、昨年は4名でしたけども、総勢33名ということで、まあ、昨年よりは3名ほど多くなりますけども、まあ、スタートということになります。今後については、まあ、さらにストライカーの補強を検討したり、またゴールキーパーですね、昨年でそこを補強するということも考えていきたいと思いますけども、皆さんには包み隠さず今日あえてお伝えするということが私の一番最初の仕事だなと思いました。こんにちは。今シーズンからコーチとして加入いたします横山です。どうぞよろしくお願いします。ここにいる篠田監督のもとチームは一つになって、前向きに積極的に、そして、チームが、まあ、年間を通して右肩上がりで成長していく、まあ、そういうチームになるためにコーチとして全力を尽くしたいと思います。大変なシーズンになるとは思いますが、僕自身もいい意味でしっかり前向きに楽しんで戦っていきたいと思っています。どうぞよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。C 東京から移籍してきました飛鳥総大です。総大って呼んでいただけたら嬉しいです。それからハスでお願いします。ポジションはディフェンダーで、ストロングポイントは、身体能力を生かした、まあ、走力だったりとか、まあ、相手に抜かれないシュートブロックとか、まあ、自分の守備の選手なんで、無失点という形でチームに貢献したいと思っています。あと、僕ワンちゃん大好きで、豆柴のチャチャっていう1歳の子を飼ってるんですけど、すごい可愛いんで僕インスタにいっぱい載せてるんで、ぜひフォローしていただいて、ハスカ素材の応援とチャチャの応援もよろしくお願いします。京都サンガ FC から来ました武富康介です。もっと山梨県全体が盛り上がるように、精一杯、チームのために頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。趣味はオンラインゲームをよくやってまして、家でもちょっとやりすぎて妻に怒られるぐらいなんですけど、本当にほどほどに、サッカーを頑張っていきたいなと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。こんにちは。川田真理さんに加入しました松本光栄です。まずはこのエキシャル、僕がこの J2 の舞台でサッカーができることを、喜んでいます。でこの場を提供してくれたクラブにも僕は感謝したいと思います。で僕自身やっぱちょっと挫折が多かったり、試練が多かったので、その中で J2 の舞台に戻れてきたというやっぱ、強さがあると思うので、まあ、そこを前面に出していきたいと思いますし、何よりも結果でこのチームに貢献したいと思いますので、ぜひそこを見ていただけたらなと思います。1年でよろしくお願いします。公平でお願いします。では公平さんと皆さん、公平選手と呼んでいただければと思います。こんにちは。その日本体育大学から加入しました三浦翔太です。ポジションはサイドバックです。で自分のプレーの長所は前の推進力だったりキックだったりスピードを注目して見てほしいと思っています。大学3年生の頃から特別指定選手として登録させてもらったんですが、自分の納得いくようなプレーだったりチームに貢献するようなプレーができなかったので、今年は自分の長所をしっかり生かしてチームを勝たせられる選手になりたいと思います。自分は趣味がサウナに行くことなので、もしいいサウナだったら教えてください。あと自分がプロのスタートラインに立ったのは家族だったり今まで関わってくれた人の支えがあったからこそなので、常に感謝の気持ちを忘れずに、
自分が活躍する姿を見せて少しでも恩返しができればいいと思います。今年1年間よろしくお願いします。皆さん、初めまして。 FC 東京から来ました品川真之です。ポジションは中盤で、両足の長短のパスと、あとは地味に長い距離が走れるというところが特徴なので、ぜひ、その特徴を生かして J1 昇格に向けて、全力で頑張りたいと思います。趣味とか特にないんですけど、実は総代と小学校から同じチームでやってきてるんで、2人でバンコルトのために頑張りたいと思うのでよろしくお願いいたします。こんにちは。専修大学から加入しました遠藤光です。自分のプレーの特徴としましては、球際の強さだったり、スイングだったり、ロングフィードを生かした展開だったりが特徴なので、そういった部分を見ていただけたら嬉しいです。趣味としましてはこれで言っていないので、教えていただきたいと思っています。今年1年間、少しでも早くピッチに立って、ヴァンフォーレ甲府の勝利に貢献できるように頑張ります。よろしくお願いします。こんにちは。名古屋グランパスから加入しました渋谷です。ゴールキーパーやってます。ヴァンフォーレ甲府に来れて本当に嬉しく思っています。このチームのために全力で力を与えて頑張るので応援よろしくお願いします。ありがとうございます。お帰りなさい。ただいまです。松本山から帰ってきました。佐藤和弘です。また甲府でプレーする機会を与えていただき感謝します。ありがとうございます。リリースにも出しましたけど、自分のサッカー人生をかけて戦いたいと思います。よろしくお願いします。皆さん、こんにちは。遠洋川大学から来ました水野隼人です。自分のプレーの特徴としましては、スピードに乗ったドリブルでチャンスを作ることと、カットインからのシュートでゴールを決めることです。J1 昇格に向けて全力で戦います。応援よろしくお願いします。同期に、同じ感じのソータっていうソータがいるので、名前を間違われないように、一日でも早くサポーターの皆さんに覚えていただけるよう頑張ります。お願いします。皆さん、こんにちは。川崎フロンターレから移籍してきました神谷海人です。自分の特徴は左足です。ぜひそこに注目してほしいなと思います。少しでも多く、ファンサポーターの方々や、ヴァンフォーレ甲府に関わる全ての方々と、勝利をたくさん立ち会いたいと思っています。今シーズンよろしくお願いします。皆さん、こんにちは。サンフレッチェ広島から移籍してきました土肥光大です。まずはヴァンフォーレ甲府という素晴らしいクラブでプレーできることを嬉しく思ってます。そして J1 昇格と山梨全体を盛り上げるように頑張ります。あとは、2年前に野津田君が来てたので、僕もそれを超えれるように頑張りたいと思います。あと趣味は温泉が好きなので、いろんなところを教えてほしいです。よろしくお願いします。皆さん、こんにちは。昨シーズン途中からトップに昇格しました井戸山田です。昨シーズンはなかなか試合に出れず悔しい思いもしたので、去年以上に覚悟を持って精一杯戦いたいなと思います。趣味は去年、運転免許を取れたのでドライブするのが趣味です。こんにちは。専修大学から来ました井上翔です。翔って呼んでください。僕のプレーの特徴は、身体能力を生かした対人だったりスピードだったりヘディングが自分の特徴です。趣味は筋トレなので、甲府でも誰よりも筋トレをして強くなりたいと思います。好きな部位は大胸筋です。
昨シーズンの、まあ、バンフォーレの戦いなんかを見たところで、こう今シーズンに向けてこう引き継いでいきたい部分であったり、逆にこう、まあ、市の監督として、チームにより強調したいというか、植え付けていきたい部分というのを現状というふうに考えているかお伺いできればと思います。まあ、私が清水にいるときにはよくトレーニングマッチもやりましたし、もちろん東京のときも、あるいは福岡のときにはライバルとして、甲府と戦ってきましたけれども、まあ、昨シーズンの戦い方に関して言えば、やはりアグレッシブな姿勢をもう少し見せれたらよかったんじゃないかなというふうにも感じてますし、引き続き去年から契約している選手、そして新たに、このチームに加わった今シーズン加わった選手と、彼ら の, その持っている良さを引き出せるような、そういったサッカーを見せたいなというふうに思っています。I'm sorry.